ノートパソコンから聞き慣れない異音がする。どうする？まずはすぐに保存してシャットダウン。異音のまま使い続けるのは一番危険です。次に音の種類をチェック。カリカリ、カチカチ、ハードディスク搭載なら物理的な故障の可能性があります。すぐに使用をやめてください。ブーンといううなり音、冷却ファンにホコリが詰まり、軸ブレ、ケーブル接触の可能性が多いです。ジーというコイル鳴き、充電回路で起きることがありますが、特に問題ないことが多いです。ただし判断が難しいので、まずは電源をオフ、ACアダプターを抜く。可能ならバックアップを確保する。心配であれば無理に分解せず点検に出すのが安全です。